夏、ちょっと思い出が一つできまして、西武球場ね、西武ドームに行ったんです、俺初めて。あれは本当に、ね、一生の思い出。ね、それもあるんですけど、今年ね、ちょっとアニメもありました。ね、ゲームもやりました。ね、めちゃめちゃ課金しました。ね、で、出ない。ミクニャンが出ない。どういうことなんだおい。ね、出なかった。結局出ないまま。出ないままめちゃくちゃ忙しくなって最近はできておりませんが、そんな呪いね、はあ、辛い、ね、でもこの曲は私に本当に今年、忙しくさせていただいた私に本当に希望を与えてくださいました。ぜひ聴いてください。シンデレラプロジェクトでシャイン。新たな光限りの生放送、星野源のオールナイトニッポン。はい、どうも、星野源です。先ほど流したのはシンデレラプロジェクトシャインという曲でですね、アイドルマスターシンデレラガールズというアニメがこの間まで放送されておりましたけれども、アイドルマスターという、僕はそのゲームとアニメがすごく好きでですね、その、声優さんと、そのアイドルマスター皆さんのライブが西武ドームでありまして、それを見に行かせていただきまして、まあ、号泣するというね。その隣、一緒に見てたのが、吉田さんです。吉田アナウンサーと一緒に見てですね、俺だけ泣くっていう、その、ゲンさん泣いてるんですかみたいな。吉田さんあんま泣かない、泣かないで。で、その後もう二人で、帰ってね、新宿だったかな。新宿の飲み屋で語るっていう、その何やってんだって感じですけどね。本当に素晴らしいライブでしたね。それも、そんなのもあってですね、すごい思い出の曲なんですよ。で、デレステというね、ゲームがありまして、今それずっとやってるんですけどね、その好きな、キャラクターを出したいんですけど、出ないんです。ね、ミクには出ないんですけど、でもね、その代わりにアンキラーがどちらも出たので、本当に嬉しかった。ごめんなさい、わかんない方は本当にすいません。ちょっとこれだけちょっと説明しないとなと思って。説明しないとなと思ったけど、説明してもわかんない人はわかんないなと思いました。ごめんなさい。